うまい。出ました。 DOD のプチ萌えファイヤー。今日はこの子を見ていきたいと思います。こういう感じになってますね。はい、こういう感じかな。こういうことですね、これは。はい、今日はね、この子で焼き鳥を焼いていきます。燃えるかな、これ。燃えるかな。いや、プチ萌えファイヤーだな、これ。プチだな。かなりプチってるな。第2弾もつ鍋。第2弾もつ鍋だよ。入ってる。乾杯。しかもタレ付きっていう。おっちゃうぞ。お、ベタベタしちゃうな、これ。ベタベタしちゃう。いやいやいや、これいけねえぞ。いや、それいけねえな、本当に。落ちていいよね。それいけねえ。確かに。火力がいいぞ。いや、めっちゃいい匂いしてきたけど。カリカリ付き。うまい。うまいわ。だいぶ強いな。いただきます。いただきます。ああ、うまいな、これ。いや、お猿さんがいました。お猿さんがなんか食べてる。何食べてんの。いや、イカって来ねえよな、こっち。お、登った登った。登った登った。お猿さんライブ。マッサンは多分見てると思うんで、マッサンコメントください。
いやこれつけといてこうはあ、そう。まだ大丈夫なんだけど、これこうはめてって、でこれで。さっきから言ってたぞ。うん。そうそう。ああ、いいね、いいね。あんまり煙上がったら消防車来る。消防車来る。まあまあ、こんぐらい程度だと大丈夫だけどね。全然、大丈夫だけど。まき割りライブ改め。